一つの種が大きくなった子どもたちは次にどうなったのかな。その子たちは地域の人に発表することを考えています。あのグループだけじゃなくて、あの全員の世代。全員ってどの全員？2年生の全員。2年生の全員。こんな種でこんなことしてこんなになってきたっていうのを話せば、話すに分かってもらえる。なるほど。みんなは調べたことをもっと多くの人に知ってもらいたいと思っています。手紙書いてみた。リコさんになってる。で、そのお世話になったものとかに伝えればいい。お世話になった人にお礼を言いたいと言ってお手紙を書くことにした子もいます。どうやら伝えたい気持ちが出てきたみたいです。